ナスカラスのテーマミュージック、大空高く舞い上がるスカイハイで颯爽と登場、ミルマスカラスであります。早くもチャンピオンのザ・デストロイヤーはリングに登場しなしております。この両選手にこの放送のスポンサー、日鉄サッシ、日華ウイスキー、伊勢木農機、木桜酒造、大塚グループ、横浜組より両選手に花束の贈呈でございます。八田一郎氏によります選手権試合宣言であります。八田一郎氏によります選手権試合宣言が終わりました。そしてデストロイヤーが保持しますチャンピオンベルトの返還であります。今このベルトが八田一郎氏に渡されたところであります。そしてチャレンジャーのミル・マスカラスに今このベルトを確認していただきました。超満員と膨れ上がりました本日の西大講堂であります。さあ両選手の紹介がこれから始まります。人間が空を飛ぶという夢を満たしてくれる男、ミル・マスカラス、いつものように覆面が飛びます。23年間のリング生活で最大の危機を迎えております DWF 認定 US ヘビー級チャンピオン、ザ・デストロイヤー。レフリーはジョー・樋口であります。解説は東京スポーツ新聞社の山田隆さんにお願いいたします。さあ山田隆さん、本当にもう超満員、4回目の両雄の対決ですね。そうですね、もう本当にすごい人ですね。もう特にね、今日はあの若いねファンが目立つんですが、これもう異様なほどの人気ですね。やはりこの両雄の人気、そしてこの華麗なテクニックですね、これがまあその原因だと思いますけど、始まりましたね。さあ1本目が始まりました。本日の BWF 認定 US ヘビー級タイトルマッチ、60分3本勝負であります。まだこの場内が異様な興奮とこの熱気でですね、まだ放送席の方もちょっと落ち着きがこう保たれておらないような感じがいたしますけれども、早くも攻撃を挑みます。ザ・デストロイヤーであります。ショルダーアタック、ストマックのあたりにデストロイヤー果敢に攻めます。あ、いい攻撃ですね今のは。そしてフライングメイヤーです。今日はデストロイヤー盛んに最初から飛ばしております。非常にね、あのリングに登場した時にですね、はい、調子がいいなと思えたのは、ね、体の動きですね。おそらくね1本目ね、さあ最初のカバーデストロイヤーですね、なんとか取ろうとしてますね。カウントは2不十分です。エルボーを見舞います。このデストロイヤー、公式記録では体重が110キロということなんですが、減量いたしまして、おっとさあカバーに入る、カウントは2、今は104キロということだそうですね。かなり絞り込んでますね。はい、おっと早くも攻撃を見せます。ハイアングルにバックブリーカーですね。はい、バックブリーカーです。カナディアンバックブリーカーを見せます。さあデストロイヤーの、ね、アルゼンチンですね、はい、アルゼンチンバックブリーカーです。アルゼンチンバックブリーカーを見せます。かなり滞空時間が長い。さあどうですか山田さん、時間的に長いですね。そうですね、はい、かなり効いてるような顔ですね。ミル・マスカラス、ちょっと序盤戦苦しい。さあ滞空時間が長いです。そして回転を加えますデストロイヤーです。あっとこれもちょっと食らついています。ミル・マスカラスです。お願いしましたね。あれはね人間マフラーですからね、はい、背骨がかなり立って、そのまま今度はカナディアンバックブリーカーに入ります。さあ先ほどのアルゼンチンバックブリーカー、そしてカナディアンバックブリーカー、大技が次から次と出てまいります。高さ抑え込みだ、どうだ、カウントは3、カウントは3です。1本目早くもデストロイヤーが先進いたしました。驚きましたね。やっぱりこういった展開になると私ども全く予想できませんでしたね。そうですね、まさかね、はい、ああいったね2種類のバックブリーカー、それもかなり大技ですね、はい、それをね連続してね出して、
ワンフォール奪うと先制ゴールということはちょっと予想できなかったですね。そしてそのバックブリーカーもかなりの滞空時間ですね。そうです、まあ、あの1本目ですね、はい、アルゼンチンバックブリーカーが決まった時点で私はあのかなりマスカラスが参ってるな、よく跳ね返したと思ったんですが、やはりあれが相当効いてたんですね。さあ1本を先取いたしましたデストロイヤーであります。日本テレビの全日本プロレス中継、この放送は日大講堂より全国31局を結んでお送りしております。さあマスカラスにとっては後がありません。1本先取されましたミルマスカラス、早くもショルダーアタック、タックルを見せますデストロイヤー。1本目アルゼンチンバックブリーカー、そしてカナディアンバックブリーカー、大技に勝つ警戒に決まっておりますが、両選手とも今度はリングの外に転げ落ちました。本部席の目の前です。キャンバスに顔を打ちつけます。ミルマスカラス止まりません。山田さん、この展開全く速いスピードでデストロイヤーが乗ってますね。完全にデストロイヤーペースですね。しかもあの1本目の取り方なんてのはもう完全にね、なんていうかチャンピオンの意地、もうそれがはっきり感じられますね。絶対負けてはならないといったものが感じられますね。そうですね、まあ、そのためにね苦しい思いをして減量したわけで、かなり動きがいいです。さあ今度はまたもや大きくエアープレーンスピン、飛行機投げの体勢、かなりスピードが入っています。10回以上回りました。そしてリングの中央です。さあお得意のヒーアフォーレッグロック、足4の字固めに入るぞ。デストロイヤー非常にいい展開を見せております。今夜の日大講堂のリング上です。そしてカバーに入ります。メキシコの英雄ミルマスカラス、全く序盤戦1本取られました。そして2本目も始まっておりますが、いいところがありません。マスカラスからの攻撃がありませんね。ほとんどないですね、はい、それもねやはりあのデストロイヤーのかけてるあのタックルですね。ちょうどあの鼻のおっとおっと、大きくトップロープから外に放り投げました。デストロイヤーが肩車ですね、肩車でリングの外ですね、後頭部打ってるようですね、あちょっとあのフロアにねちょっと影になったんですが、かなり激しく打ちつけたようですね。さあ PWF ルールではカウントは10秒以内で上がらなければなりませんが、さあデストロイヤー頭を抱えております。そしてエプロンにたどり着きました。こちらの方ではミルマスカラスが体調を整えているようですが、マスカラスからの攻撃は初めて見せましたね今。そうですね、それもあのちょっとデストロイヤーのミス攻撃みたいな感じで自爆させられた感じだったですね。さあフロントヘッドロックからかなりエキサイトした攻撃を見せます。大きくハイアングルのボディスラム。しかしマスカラスもあの腹への打撃が効いてますけど、動きがちょっと鈍いですね。大きくショルダースルーです。腹とそしてその背骨折りですね、抑えてますね。バックブリーカーの攻撃がかなりデストロイヤー構想しております。そしてロープに飛ばした、何が待っているか、ドロップキック、ロケット砲のようなミルマスカラスのドロップキックですが、カウントはどうか。カウントは1です。さあミルマスカラスがそろそろ気づいてきたか、ブレンバスターですね、そうですね、ブレンバスターを見せました。ちょっとアングルは低いんですがね、あとは10です。まだこのミルマスカラスの攻撃ダメージが残っているのでさほど効果的ではありません。対角線上に飛ばします。表情がねマスカラスまだ苦しそうですね、はい、うまく体を入れ替えました。そして体当たりタックルを見せます。デストロイヤーが本当に本当に素晴らしい展開を見せております。やはりね、マスカラスが怒って、マスカラスの攻撃もかなりラフですね、ラフですね、しかしあのデストロイヤーはねフットボール出身ですから、さすがにタックル上手いですね。パンチ攻撃珍しい、マスカラスパンチ攻撃、そしてフラインクロスアタック、18番空中殺法2連発、フラインクロスアタック2連発です。そしてそのままフライングボディープレス、どうか、カウントは3です。マスカラスも大技でそのデストロイヤーから1本取りました。勝負の仕掛けが早いですね。もうチャンスと見るとですね、自分の得意なのをずらっと出してきましたね。フライングクロスアタック2連発、そして最後はフライングボディープレス、大技を見せましたマスカラスが2本目を取りまして、勝負の方は1対1であります。日本テレビの全日本プロレス中継、この放送は日大講堂より全国31局を結んでお送りしております。勝負の方はいよいよ3本目に入ります。マスクマンとしては宿命の両雄の対決は各3回を数えています。
対戦成績はデストロイヤーの2勝1引き分けと数字の上では圧倒的に優位を保っていますが、苦戦を強いられた本当にラッキーな勝利でありました。しかし今夜のリング上、今のところ1対1、さあ対角線上に飛ばしますが、そのままダイビングボディアタック、どうか、おっとカウントは2。山田さん、生き返りましたね、ミルカスカース、またもやカウンターのドロップキックです。空中殺法、メキシコリングの空中殺法が冴えます、ミルマスカラスです。さあバックを取ってハイアングルのアトミックドロップです。カバーに入りますがこれは不十分です。やはりあのデスレイヤー後頭部打ってますからね、ちょっとっとマスカラス自爆です。ドロップキックは自爆です。さあその痛めた足のあたりに攻撃を加えます、ヒップドロップ、サードロープを利用してのデストロイヤーヒップドロップです。しかしこの1本2本とこの3本勝負、非常に展開が早いですね。早いですね、おっと足を狙ってますね。さあ今度はマスカラスの痛めた左足をエプロンに打ち付けます。マスカラスのファンから黄色い歓声がこの西大講堂、満員の西大講堂にこだましておりますけれども、さあフィギュアフォーレッグロック足4の字固めに入った。過去マスカラスからは一度しかこの足4の字固め決めておりません。デストロイヤーですが、さあこのポジションですね、山田さん、あまださリングのやや真ん中ですね、やや真ん中ですね、完全に入っております。そして2点3点いたしますか。さあ今度はマスカラスの方が優位に立っております。優位です、ね、逆にしましたね、このデストロイヤー、この体勢ではデストロイヤー苦しいですね、はい、過去昭和48年10月9日の第1戦の時にこのマスカラスから1本を取りましたデストロイヤー。さあ、ロープですね、ロープですね、これはブレイクですね。2点3点ローリングいたしまして反対側のロープの方に行きました、両雄であります。しかしね、あの4の字固めを食ってから、はい、マスカラスがよく跳ね返しましたね。そのただ1回取られたその昭和48年の第1戦ですが、58秒も耐えましたマスカラスです。あ、そうですね。さあまたその足へ攻撃です。膝を落としますレッグブリーカー、攻撃を見せます。マスカラスのこの今回の来日で時折見せます粘っこいメキシカン流のテクニックは今日はまだ見えませんね、山田さん。いや、ほとんどやってないですね、はい、それにしてもね、もう今のところ本当に一進一退になってきましたね。勝負の方は早くも3本目に入っております。さあこれはマスカラスが攻撃を仕掛けております、ダブルレッグロックですね。デストロイヤーの膝を攻めます、見るマスカラスであります。華麗なリングの芸術家であります。メキシコ流の空中殺法で2本目を辛くも取りまして、本日のタイトルマッチ1対1としていたしました。3本目に入っております。これはね、デストロイヤーかなり苦しいですね。上半身が頑張ってるせいかもう真っ赤になってますね。しかし山田さん、ここでレフリーの上樋口はブレークを命じましたね、そしてバックを取ります。何が待っているか、バックドロップだ。マスカラスの大技が冴えます。バックドロップ、リングの中央、カバーに入った。カウントは2、あと 0.5 秒あればカウント3という感じでしたね。そうですね、危ないですね。さあ今度は何が待っている、お返しだ。デストロイヤーのバックドロップが冴えます。しかし山田さん、両雄とも後頭部から落ちてますね、デストロイヤーは今ね、自分で仕掛けながらやはり頭を打ってますね、はい、そしてデストロイヤーの上になりましたマスカラスです。さあ両選手のファンの声が怒涛のように一大行動先ほどから完成しておりますが、さあその背中にドロップキックです。バックブリーカーで痛めた背中、そしてドロップキックで痛めたこの背中にデストロイヤードロップキックを見せます。さあエプロン状態から何が待っている、デストロイヤーも果敢に勝負を挑んでおります。コーナーマットへ持っていく、さあお得意の、おっとこれはフェイントです。デストロイヤーがうまく逃げましたね、逃げましたね、あのまま行っていったら、危なかった、危ないですね。さあ両選手のショルダーアタックは両選手ともダメージが残っております。さあどちらが早く立ち上がるか、60分3本勝負、本日の US ヘビー級タイトルマッチ、両選手とも後がありません。過去3回戦っておりますが両選手とも2ホールを取っておりません。マスカラス、まだ一度もこのデストロイヤーから勝利を得ておりません。ロープに飛ばした、そしてフライングクロスアタック、
2連発です。さあそのまま今度はフライングボディアタックを仕掛けましたが、トップロープから両選手ともリングの外です。仕掛けたところが悪かったですね、山田。そうですね、ちょっと相当。さあ本部席の前ですが、ダメージどちらが濃いですか。なんかマスカラズの方がね、鈍そうですね。さあエプロンです。どちらが早くリングの中に入るか。デストロイヤーがマスカラスを引っ張る。そしてデストロイヤーをマスカラスが引っ張る。両選手とも早く早くリングの中に入りたい。ここでゴングですね。ゴングが鳴りましたが、さあ早く入りたい、入りたいが、レフェリーの城樋口は本部席の桃田凛アナウンサーにゴングを要請しております。ゴングが鳴っております。山田さん、このゴングを要請した城樋口の判断ですけれども、1対1ということで3本目どうなったわけでしょうか。そうですね、これはあの両者リングアウトであればですね、はい、1対1のまま引き分けということですね。引き分けですとタイトルは防衛ですね。ところがマスクに手をかくとおりますミルマスカラスですが、そうですね、デストロイヤーのマスクもちょっと今正式な発表が出ております。やはり両者リングアウトですね。両者リングアウトということは1対1の引き分けでまた勝負がつかないということですね。そうですね、しかしタイトルは防衛ですね。デストロイヤーにとってみれば引き分け防衛ということです。しかしマスカラスとしてはまだ納得いきません。マスカラスのマスクに手をかけます。両選手まだ納得がいきません。しかし正式な判定は出されております。3本目は両選手ともリングアウトということで、本日の US ヘビー級タイトルマッチは1対1の引き分けでありますが、山田さん、かなり2人のこの挑発的な攻撃が続いてますね。そうですね、やはり納得はいかないでしょうね。マスクに正式な判定は置いてますから、はい、やはりレフェリーが止めないとですね。さあデストロイヤーのマスクが半分ほど、そしてマスカラスのマスクのそのチャックが外れているようですけれども、かなり危ないですね、マスカラスのマスクです。マスカラスの頭髪が見えます。ブラウンの頭髪が見えます。まだ異様なムードが流れております。満員の自体行動であります。正式な判定が繰り返されております。3本目は両者リングアウトの引き分けということですが、マスカラスに挑みますデストロイヤー。さあ両選手ともかなりマスクに手がかかっております。マスカラスの方がちょっと危ないですね。危ないですね。デストロイヤーの方のマスクもかなり顎のあたりまで出てまいりました。過去3回戦っておりますが、両選手とも2ホールを取っておりません。そして早くもリングを後にしますマスカラスです。マスカラス左手で V サインを作りましたが、かなりこうはっきりした決着がつかないので残念そうですね。そうですね、まあ、やはりね、これはもう何としてもですね、綺麗な決着をつけたかったでしょうか。結果の方は本日の US ヘビー級タイトルマッチは1対1、3本目は両者リングアウトという形、1対1でチャンピオンのデストロイヤーが防衛に成功いたしました。チャンピオンベルトを張った一同士から受け取りまして、防衛に見事成功いたしました白覆面の王ザ・デストロイヤーであります。まあ一応両雄の対決ですが、またはっきりとした決着がつかなかった。まあ今回を含めまして4回戦っておりますけれども、王引きそうですね。そうですね、これはやはりね、もう両方メンツにかけてもですね、デストロイヤーも納得がいきません。今度はどうやらマスクをかけて戦おうじゃないかという感じですね。そうですね、 PWF ヘビー級、 PWF 認定 US ヘビー級タイトルマッチはデストロイヤーが成功、防衛に成功いたしました。おっと、これは今正式にコールされましたね。そうですね、
今度のマスカラスとの一戦はマスクをかけて戦うと宣言いたしましたザ・デストロイヤーであります。本日のタイトルマッチ無事防衛に成功いたしました。引き分け防衛は白覆面の魔王ザ・デストロイヤー